パレスチナでは逮捕された人が一人もいない、家族はないと言われるように、イスラエル兵士や警察に拘束され、人生のある時期を刑務所で過ごすという経験が日常的に起きています。治安の脅威を取り除くためとして、イスラエルが弾圧し、排除しようとしているのは、まさにパレスチナ人の存在そのものであり、パレスチナ人の民族的権利であり、植民地支配と暴力に対する抵抗の権利です。尊厳ある命を生きる人々を監獄に閉じ込めて、文字通り人生の時を奪うことはあってはならないとの感覚を改めて強く持つべきでしょう。子供を軍事裁判所で裁き、家族から引き離し、子供時代を奪い、将来を破壊する、そのような体制があってはならないとの感覚を強く持つべきでしょう。イスラエルの刑務所には2万1000人ものパレスチナ人の囚人がいます。囚人たちに提供されるわずかな食事は質が悪く、必要な栄養素が含まれていないため、囚人たちは幽霊のような姿で刑務所を出ていくことになる。自分自身の体を食べる囚人もいる。国際人道法では占領国に対し、その囚人に食料、医療、治療、適切な交流場所、医療サービスを提供するよう義務付けている。人権擁護団体フリーアートセンターのヘルミ・アル・アラジ所長は、ゆっくりと大量殺戮を行うために、イスラエルの刑務官がパレスチナ人囚人に対して飢餓を意図的に使用しているのだという。この悲惨な状況はイスラエルのベン・グビール大臣が導入した新政策の下で意図的に計画され実行されているものだという。国際社会はまだこのような国際法に違反する政策に終止符を打てていない。パレスチナの解放を求めるならば、私たちは囚人たちの解放を強く要求しないといけません。オフェルの収容者の何人かは衣服を剥ぎ取られ、プライベートな部位を投げられた後、性的嫌がらせを受け、現在も厳しい後遺症に心身ともに苦しんでいる。両手を頭の後ろで縛られたまま、警察犬に攻撃される収容者がいる。セメントの壁に囲まれ、換気もできず、マットレスも毛布もない鉄のベッドだけが置かれている刑務所部屋では、深刻な過密状態が続いており、治療を受けていない病人や負傷者が100人以上いると。トイレは収容者の部屋から丸見えであるだけではなく、監視カメラも設置されている。最近では占領軍の兵士がオフェルの全収容者に対し暴行を加え、多くが手足を骨折している。オフェル収容所に移送された収容者は、病気により状態が悪いある収容者が、占領軍の兵士に必要な治療を拒否された後に殺されたと語った。モアザズ・アバヤット氏がベツレヘムの自宅で逮捕された時には体重が110キロ以上あったが、釈放された時には45キロ以下まで減っていたという。病院での検査の結果、彼の脊椎と足が骨折しており、重度の栄養失調であることが判明した。収容されていた数ヶ月の間、口にしたのは米と豆の数粒だったと。彼はイスラエルの国家安全保障大臣イタマール・ベン・グビール本人に暴行を加えられたと非難した。泣きながらモアザズはこう付け加えた。死んでいく囚人がいる。